英作荘腕相撲優勝、この実績はまあよしとしましょう。次の方どうぞ。まずはお名前を教えてください。まさかあなたが？嘘でしょ？本当に噂の？え、あの人神の目を持ってなかったの？この舞踏会に参加するなんて。その確認ですが、あなたはリーユエコーのために魔人を退けた旅人さんですよね？やっぱり彼が？総選儀式で国政様と話をしてた人だ。ちょっと彼からサインをもらえないかしら。この舞踏会は神の目を持たない者のみ参加できることはご存知ですよね？本当ですか？噂ではあなたの戦闘力は並外れており、何度も危険な状況をくぐり抜けてきたと聞きます。魔人もファリョイもあなたの敵ではないようですが。でも本当に神の目は持ってないぞ。なんなら持ち物検査をしてみてもいいぜ。すみません、失礼しました。大英雄様が嘘をつくことはないと信じています。ではあなたの持つ実績を述べていただけますか？形式的なものです。述べていただけると私も登録するのに便利ですので。魔人オセルを討伐したことは知っています。他にはありますか？風魔竜トワリンとも戦ったことがあるぞ。な、優勝は彼に違いない。今から参加を辞退しても間に合うかしら。わかりました、それで十分です。こんなに立派な実績は今までに見たことがありません。はい、登録が完了いたしました。これから商品の説明をいたします。大英雄様がこの舞踏会に参加するのですから、目的はきっと優勝してこの神の目を手に入れることでしょう。そのために来たんじゃないぞ。優勝したら稲妻に連れてってくれるって北斗が約束してくれたんだ。他にも商品が？そんなの聞いてないぞ。多分北斗さんがその条件を出したから大英雄様も参加する気になったんだろう。でも大英雄様、稲妻みたいな危険なところに行く気なの？なるほど、北斗姉様と事前に条件を話し終えていたのですね。誰もあなたが参加するとは思いませんでしたので、私ですら驚いています。とにかく予選はもうすぐ始まります。対策などを立てるのでしたら準備をしておくと良いかもしれません。そうだ、この舞踏会って神の目を持ってる人は参加できないんだったよな。お前は神の目を持ってないけど、ヘイワットでは神の目を持つ人だけが元素力を使えるっていう認識なんだ。だから誤解されないように、試合の時は元素力は使わないでおこうぜ。それにこの程度の相手なら元素力を使わなくても楽勝だろう。じゃあ行こう。期待してるぞ。その自信に満ちた表情、今から試合を始めてもよろしいということでしょうか？では私と共に会場へ。大注目の優勝候補、彼の1試合目が今始まるぜ。君、大英雄だったのか？こんなの、どう？なんか一般人よりも弱かったな。あの自信はどこから来てたんだろう。とりあえず勝ったから北斗のところに行こう。何か話したいことがあるみたいだぞ。さすがは私が見込んだ強者だ。あんたも見ただろ、カズハ。全く無駄な動きをせず迷いなく勝負をつけた彼の姿を。そうであるな。しかし相手を傷つけぬよう少し手加減をしていたようにも見えたでござる。今までいろんな戦いを経験してきた私だが、
この一試合を見ただけでこいつの強さがはっきりと分かったぜ。だから褒め言葉をケチる必要なんてないんだぞ。うむ、褒めるとするならそうであるな。悪くない勝負であった。はあ、まあいい。あんたに詩を読んでもらって場の雰囲気を盛り上げようと思ったが無理強いだったみたいだな。実はさっき参加者が大勢私のところに来てな、リーユへの大英雄が舞踏会に参加するなんて思わなかったって驚いてたぞ。それから参加を申し込む人が一気に増えた。中には武道を極めたやつもいる。みんなあんたと勝負したいと思ってるみたいだぜ。だからあんたには優勝候補にふさわしい待遇を与えると決めた。一般選手との勝負で体力を消費してほしくないし、それにあんたももっと熱い対決を期待してるだろ。だからあんたには直接準決勝に進出してもらうことにした。さっきのはまだ予選だろ。直接準決勝だなんて適当すぎじゃないか。これが姉君の性格でござる。止められんよ。それに実際の実力でもこの大英雄は準決勝まで進むと拙者は思う。それはそうだけど。じゃあまずは他の試合を観戦しよう。誰があんたへの挑戦権を手にするか見てみようじゃないか。ついに、ついに来たぞ、本日の大目玉。どうやら姉君はこの勝負に大いに期待しているようだ。これほどまでに興奮した姿は久しぶりに見たでござる。お主の対戦相手は数々の試練を突破し準決勝まで進んだ百戦錬磨の強者。実力ではお主に及ばぬかもしれぬが油断は禁物でござる。ではお主があの嵐を突破する準備ができているかどうかしかと拝見させてもらうでござる。おしゃべりはその辺にしときな。観客も待ちきれないみたいだぜ。申し込みをした時の船員のところに行ってこい。彼女が会場まで案内してくれる。あなたの準決勝の相手、名はそこまで知れ渡っていませんが、本舞踏会の台風の目となる選手でしょう。大英雄様の実力を疑ってはいませんが、万全の準備をした方がいいのは確かです。このレベルの対決ならこいつはきっと負けないぞ。はい、では入場いたしましょう。やっと来たぜ、大注目の準決勝だ。リーユへの英雄と本大会の台風の目、勝つのは一体どっちだ。消費にね、興味はない。お前が強ければそれだけで十分。重い拳を受け止めるか。なかなかやるな。汗がたくさん出た。悪くない。認めよう、お前の方が強い。まだまだ鍛錬が必要だ。そうだな、さっきは危なかったぜ。もしお前が神の目を持ってたらきっともっとすごかっただろうな。小さい頃神の目が欲しかった。それを手にすれば強くなれると聞いてな。だが手に入らなかった。それからは興味もなくなった。神の目よりも筋肉の方が使える。神の目を持つ者にも勝ったことがある。あの力は神が与えたもの、羨ましくはない。え、あの主なき神の目のために来たんじゃないのか。いや、ただ勝負がしたかっただけだ。誰が強いか試しにな。
敗北の実が力の差を悟らせ成長させる。だから嬉しいのだ、まれに味わえる敗北が。これこそ本当に実力のある人が言うことだな。機会があればまた勝負しよう。俺ももっと強くなる。そうだ、決勝に進んだ人を知ってるか？お前より強いのか？俺より強いかどうかはわからない。ただとてつもなく早いと聞いた。油断はするな。どうへ行っちゃった。決勝戦の相手について聞き込みに行こうぜ。全力を出さないとまずいかもしれないぞ。君か。勝負は見させてもらったよ。見事だった。俺は3回戦で終わったよ。はあ、惜しかったな。せめてもう一戦くらいできたら。決勝戦は誰が進んだか知ってるか？俺を任した人だよ。すごかったぜ。とてつもなく俊敏で人の隙をつくのがうまかった。少し隙を見せただけで次の瞬間地面に倒されてたよ。俺の体格は力比べなら負けないんだが、俊敏さとなるとどうにもならない。でもま、そいつが相手でもお前には勝てないと思うがな。あれ、お前の兄弟子は？家計で拳を防ごうとしたら鼻に直接当たってしまい、大量出血してしまいました。相手の選手も慌ててどうして避けなかったのか聞いてきたのですが、もうすでに返事ができる状態ではなく、避けなかったのはそれが霊山派だとしか。ただまだ習得しきれていないだけで。怪我を負った兄弟子を寄港する船に乗せて戻ってきた時には私の出番はすでに終わっていました。このことは私も師匠に言えません。きっとお怒りになられるでしょう。すみません、あなたたちに愚痴を漏らしてもしょうがないですね。私も今は混乱しておりますので、何かお聞きになられてもお答えできないかもしれません。そっか、兄弟子が早く良くなるといいな。お前も元気出せよ。はい、ありがとうございます。なんか役に立つ情報はなかったな。北斗に聞いてみよう、何か知ってるかもしれない。実にお見事、あっぱれであった。相手の動きに慣れるのに少々手こずり、苦戦を強いられていたでござるな。しかし迅速に体勢を立て直し、勝利を勝ち取った。これこそが最も称賛に値するでござる。実は、耳で聞いたのでござるよ。砂と呼吸の音を。しかしこの程度は造作もないこと。姉君にも分かっていたでござろう。確かにな。ただ私は経験に頼ってるだけだが、あんたにとってこの舞踏会は新鮮でいい体験になってるんじゃないか。ちょっと聞きたいんだけど、決勝の相手ってどんなやつなんだ？準決勝の人より強いのか？そうでもない。ただ決勝に進出したやつは強いというよりも突出した能力を持っている。彼は速い、身のこなしに長けている。それに一目でわかるほど豊富な実戦経験を持っている。どうした？決勝戦で不意をつかれないかが心配か？であれば拙者から一つ助言を授けよう。共に静かな場所に来てくれぬか？まだ話してなかったと思うが、実は稲妻にいた頃、拙者は浪人であった。おお、
それは服装を見て分かってたけど、話してる感じは刀を使うような人には見えないよな。学問を得れば本を知り、武道を得れば刀を知る。長い道のりの中で芸を一つ増やすのは悪いことではないであろう。武芸に優れているとは決して言えぬが、大陸中の様々な達人を見てきたでござる。お主の相手が得意とする技術についても少々心得ている。お主の才覚であれば、拙者からの少しの助言でその技を打破する術を思いつくであろう。おいおい、それはちょっと反則じゃないか。情報収集も決闘の一部、問題はないと思うが、彼らはモンドから数々の修羅場を経験してきた。それらをくぐり抜けられたのは気力によるだけのものでもあるまい。そうだそうだ。おいらたちモンドにいたことを言ってなかったよな。その場所へ行けば自然の中に足跡を残す。そして自然はお主らに特別な匂いをもたらすのでござる。しかしその匂いはあくまでも拙者に助言を与えるのみ、本質に触れることはできぬ。拙者もまだまだ気になることがたくさんあるのでござるよ。拙者と共に行かぬか。試合後の余興として。辺りに人影はない。単刀直入に聞くでござるよ。お主は元素力を巧みに扱える。それも一種類のみにあらず。そうであるな。なんか最初に会った時から会話の中に意味深な感じを含ませてたよな。とっくに気づいてたのか。ああ、会場で聞かなかったのは、お主が元素力を扱えることを他の参加者が聞き、いらぬ誤解を招かぬようにするためであった。勝負で不利な場面に陥ろうと元素力を使わなかったのは、拙者と同じようにそう考えていたからであろう。拙者が言っていた見たや聞いたは、詩的な表現をしていたわけではなく、事実なのでござるよ。拙者は幼少の頃より大自然から得られる情報を理解することができた。風の息する音や木の葉のささやきを聞けたのでござる。お主からは似たものが聞こえた。それだけでござるよ。信じられない話だけど、嘘をついているようには見えないな。お主らと比べれば拙者のこれは取るに足らぬもの。神の目に頼らず複数の元素力を扱える人間など、それにどこから来たのかもわからぬ至極複雑な匂いのした神秘的な生き物も。匂いでオイラを判断するんじゃない。その複数の元素力をいかにして手に入れたのか、拙者に聞かせてはくれぬか。ふむ、理解しがたい。ではお主はいかにして元素力を応用し実戦で使用しているのでござるか。ひひ、それほどでもないぜ。オイラはただ自分が思ったことをこいつに教えてやってるだけだ。長い旅を経て様々な経験をした。それらを振り返り、いろんなことに気づく。こいつはそうやって自然と元素の使い方を会得したんだ。正直オイラも原理まではわからない。もしかすればその不可解こそ神と神の目の本質であるのかもしれぬな。だがやはり拙者はこの目で見てみたいでござる。お主がいかにして元素力を使うのか、
それを実際に見れば拙者も何か気づけるかもしれぬ。拙者が持っている情報も共有しよう。さすれば平等な情報交換となるであろう。ではそこの舞台を利用して行うでござるよ。お主の戦闘力は実に申し分のないものであった。たとえ決勝戦の相手が素早くともお主の隙をつくことはできまい。決勝戦に進出した人物は呼吸の調整と体幹の維持を得意とし常人離れした動きを行う。そやつの勝利はそのほとんどが視覚外からの奇襲によるものであった。言い換えれば隙をつかれぬよう気をつければそやつの攻撃に脅かされる心配もないであろう。礼には及ばぬ。常軌を逸した元素力の技を見ることができた。礼を言うのは拙者の方でござるよ。やはりこの世は摩訶不思議、常に未知なるものが現れる。なんだかお前って神の目に対してすごい執着してるよな。でもお前はもう持ってるんだろ？元素力とか神の目についてそこまで調べる必要はないんじゃないか？拙者が知りたいのは神の目が神にとって何を意味するのかということ。何をもって神は神の目を人に授けるのか。すまぬ、お主らにとってはわけのわからぬ話であったな。不思議な力を見せてくれた礼に、稲妻について聞きたいことがあれば拙者が答えよう。それが気になったのでござるか。ではもう少し詳細に語ろう。今稲妻ではメガリレーが行われている。それはお主らも知っておるな。神の目とは神からの恩恵でござる。人々がその贈り物を受け取った後またそれを回収するということは時に死を招く結果にもなり得る。もしも七神が自らの意志により神の目を人々に授けたのであれば、今の雷神はそれについて疑問を抱いているということになるのではないか。もう長いこと新たに雷元素の神の目を持つ者は現れておらぬ。おそらくそこには雷電将軍の意志が反映されているのであろう。なんか話を聞いた感じ強引的な神だな。拙者が知る限り彼女は永遠を追求する神であり、自らの考えを冷酷に貫く。リーユへの契約がリーユへを生きる者のためにあるというのなら、今の稲妻が求める永遠は一体人々に何をもたらすというのであろう。少なくとも鎖に縛られた稲妻の民たちは良い生活を送ってはおらぬ。なんかお前が最初に会った神がやりそうなことだな。おや、前に雷神を見たことが？時により左右されるのは将軍様ではなく拙者たちのみ。もし彼女を探したいのであれば彼女はその場所に居続けているであろう。いつの日か必ず彼女から永遠についての答えを得るつもりでござるよ。さあそろそろ時間であるな。決勝戦が始まるでござるよ。そうだな、稲妻のことばかり話してて試合のことを忘れてたぜ。他にやることがないのであれば共に戻ろう。うむ、では参ろう。神の目を誰が手にするか見物でござるな。